じゃ見えないの。恥が起きたらこうやってやるんですよっていうのを今日見せてくれてる特別。展示は2時30分からとなります。よろしくお願いします。ライトつけて取れた。お、水出た。うわー、すげえ。水遊びしたい、あれで。いや、吹っ飛んじゃうよ、すーちゃん。ってなっちゃう。あれ、雨の仲間になってるのかな。
一番かっこいい人どこ？今見てる。かっこいい。いっぱい水入ってたんじゃない？ 50g 入ってんじゃない？少なくねそれ。250g な。250g ペットボトルぐらいしか入ってない。
ます。